ストだかコンクールだかコンクールなんですけど、そのこう初っ端な最初でものすごく緊張してたから、もうステージに登った以上思いっきり一曲目いっちゃってください。そうね、やめて。3曲目オリジナルも続けてやりたいと思うので、びっくりしないでください。君が星数えてる間に僕は足の跡を数えてる。本の割にどれも同じ形上げ。君が羊数える夜に僕は僕の罰を数えてる。犯した罪の愚かさにビクビク怯えてる。あるがままいられるなんてそんなものだったんだ。眠れない僕は滲む月を裸足のままで眺めてる。教えてよ、どんな痛みも跳ね返す罪を。
中2ぐらいの時にバーってすごい歌詞を書いてた時期があったんですね。すごい。で、その時にその時にじゃないですね、嘘つきまして今ちょっと中2っていうのでちょっと恥ずかしくなっちゃうんですけど、中2の時に書いた曲で、でそれを最近ちょっと曲つけたって感じなんで、まあちょっと歌詞中二の高橋少年のちょっと歌詞をちょっとよく聞いてくれればなと思います。虹とハチドリっていう曲です。聞いてください。ちょっとお水ちょっと飲みます。よっよっ、あ、出ました、出ました。これが燃えたけど、人形水だ。贅沢しちゃいました。聞いてください。28度です。映像の中で起きていたことを目の当たりにして、昼間の動いていない交差点、一人立ち止まってあそこを通るたび、僕は声を出すようで。何度立ち止まってしまって、僕には絆ってものが何か見えなくてよくわからないけど、離れてるのにずっと思ってる、多分これがそういうもんだろう。私にできることはこれくらいで、できなくなるまでやるだけ。千鳥の箱を見つけに虹を描く、なんだか笑顔に変わるまで、僕らにできることをしよう、一人一人が水を届けよう。今してることが何のためかよくは
ことが本当によく自分ありまして、特に ないんですけど、マックにいたんですよ。なんか MC 長いなと思ってますでしょうけど、次最後なんで。あの昨日マックにいたんですよ。じゃあ俺10分喋ったことある。ほぼ曲みたいな感じになったんですけど。お前。昨日マック行ってマックシェイクすすってたんですよ、一人で。ストロベリーなんですけど。ちょっとそんな時間ないで話しますね。で。前の方に女の人たちうるせえ怖いよ、怒ると本当にあれですよ、やだ怖いわよ、怖いわ。女の人2人が元彼の話をしててですね、こうバンドマンが元彼だったらしくて、ちょっと私面白いって聞いちゃったんですけど、でこう競馬やギャンブルにすぐハマってるらしくて、その元彼が付き合ってた時かな、それが。で競馬とギャンブルハマってて、なんか夢を追いかけてるっていう自信、なんかプライドがあったらしくてプライドがあったらしくて、それで何でしたっけ、競馬とギャンブルがですね、副業に入らないと思ってずっとやってるらしいんですよ。大丈夫ですか皆さん。違う、そういうことじゃないですか。競馬とギャンブル大丈夫ですかみたいな。はい、皆さんバイト頑張りましょう。今ね、ちょっとそっちなかったぞ。いや、まあ、お前助席だぞ。怖い。MC やめます。じゃあちょっと NSC にちょっと帰ってください。はい、ではもう最後の曲です。なんかすげえ変な感じで言っちゃうんですけど、残念ですね。やりたいな。では最後の曲やりたいと思います。モーニングという曲です。ありがとうございました。昨晩の夢何目指して、心地悪い目と抜け出して、最近はもうずっとこうでして、無理やり分を押し込んでるなら、ドアを開けた、あなた全然問題ないから、気をもんでバカみたいだな、ずっとこうなら楽なのにな、あっという間によどんでしまうよな、穏やかな空まで行かないで。